ときめきメモリアルガールズサイド3天使で一途に嵐さん攻略編を本日もプレイしていきたいと思います。前回はそうだ観覧車のねあのときめき会話で、ちょっとねあの観覧車の良さをねようやく分かっていただけてよかったなというところでしたね。で今日は、臨海公園に行って遊覧船のときめき会話が今日は聞けるかな。そうですね、3回目ですので、デートに行ってきたいと思います。嵐くんまだ来てないみたい。ずっと見てたんだけど、君超かわいいね。なあごめん突然、一緒にカラオケ行かね。俺おごっちゃうから。いえ待ち合わせしてるので。嘘だ、ずっと見てたけどさ、君一人だったじゃ。しおり、ま、誰こいつ。ちょっと存じ上げませんね。なんだ。ちょっと待ってろ、どうかした。くすぐんのは後だ。あ、嵐くん、ナンパの人。ナンパ、なんだ。ちょっと待ってろ。うん、来い。ちょっと待てって。よせって。帰る。なんだ。ちょっと待ってろ。うん、来い。ちょっと待てって。いて、説教は後で食らう。はあ、何言っちゃってんの、意味わかんねえし。口だけで済んでるうちに帰れっつってる。なんだ。ちょっと待ってろ。うん、来い。ちょっと待てって。今無理。まだわかんねえ。なんだ。ちょっと待ってろ。うん、来い。ちょっと待てって。後でいくらでもくっつけ。あら、いいの？後だったら。そんな顔して意気込んだって怖くないですよ。だ。帰ってやる。言ってることと行動は逆だろ。変なの。はあ、嵐くんが来てくれてよかった。つうか悪い、もうちょっと早く来ればよかった。気取り直して行こう。今日はね、遊覧船に乗ってときめき会話を聞こうと思います。だよな、やっぱ行こう。どうした。ん、こっち来るか。ギュッてしてしょうがねえな。選手の方行きて。ほら急げ。テンション高いな。どうした。ん、こいいよ、腕貸してやる。子供の頃これ乗ってめちゃくちゃ酔ったの思い出した。眺めいいな。ん、見てもいいけど、俺もそうするぞ。多分ね、一番下だと思うんですけど、念のため確認します。まあ、これでしたね、やっぱり。この程度で。うん、とにかく体弱かったから。ごめん、私。いい、今はこんなだし。でも、ごめんなさい。お前のそういうとこも好きだ。あら、
気に入ってるんだ。だからそのままでいろ。うん、うん。よし。嵐くん。なんていうかさ、忘れらんなそうだ、今日のこと。なんだ？まだ帰りたくねえな。ギュッてして、いたずら好きめ。時間まだ平気か？俺もう少しお前といて。なんだ？まだ帰りたくねえな。ギュッてして、はいはい、撫でてやる。うん、大丈夫だよ。おっす、行こう。なんだ？もっとこっち来ていいぞ。心臓の音聞こえっかも。手つなごう。ほら。うん。ところで嵐くん。うん。あ、よしよし。異性の好みについて来ましたね。いい感じの質問が。ねえ、嵐くんの好きなタイプってどんな感じ？好きなタイプ。うん。組手型のスタイルだな。重量級には行く気ねえし。女の子のタイプってことなんだけど。ああ、そっちか、そっちな。なるほど。どんな感じ？どんなって、目が二つと、鼻と口がついてて、そんで、わかんねえよ。そんなのあんま考えねえし。そっか。じゃあ、可愛いなって思うタレントなんかは？顔見りゃわかるけど、名前がな、さっぱり。でも、可愛いなとかそういうのはやっぱりあるのね、さすがに。嵐さんも男の子だしね。じゃあ、クラスの女子とかでは？中学の頃でも。女子って言われても、今まで女でこんなに話したことあんの、お前くらいしかいねえし。家まで送ってくれてありがとう。うん、じゃあな。なんだ？ん？こっち来るか？ギュッてして。そういうのはいつか。嵐くんに送ってもらっちゃった。いた、しおり。遊園地でお願いしたい。でもな、遊園地以外で用事があるところが絶対嵐さん誘ってこないとこしかないからな。あと季節系だしな。あ、フードコートはワンチャンあるか。あ、嵐くん、何？今度の日曜、お前空いてね？うん、空いてるよ。映画の件あるんだけど、一緒に行かね？映画ね。牧場、行ってみね。じゃあ、羽ばたき城を見に行かね？
映画の件あるんだけど、一緒に行かね？お、誘われなかった。よし。またフリマに誘ってくる気がするから、先にフリマを自分から潰しに行っとくかな。どうしようかな。遊園地、29日遊園地に行くかな。いや、いいや、ライブハウスにしよう。遊園地はまだ誘ってくれる可能性あるから、誘ってくれなさそうなとこにしよう。藤谷です。わかってる、名前出てるから。そっか、あのね、5月29日にライブハウスに行かない？うん、行こう。アラスさん、なんか全然断られたことがない気がするな。嫌いなとこ結構誘ってるけど。よかった。じゃあ5月29日に駅前広場でいい？わかった。前の晩しっかり寝とけよ。ふふ、わかった。たくさん遊びたいもんね。なあ、俺もそうするから。じゃあ、当日な。やった。早く5月29日が来ないかな。いらっしゃ。あ、嵐くん。おっす。なあ、ちょっと相談、花のことで。お花の？うん、何？誰かに、例えば女とかに何か送りたくなったら引くだとまずい？うん、それはあんまり。そっか、お前なら何が嬉しい？私？心のこもったものなら何でもいいよ。そっか、わかった。いつかすっげーでかい菊の鉢が届いてもびっくりすんなよ。じゃあな。最近全然部活やってないから部活しようかな、久々に。バンビ。ミオ、カレン、今帰り？そう、一緒に帰ろう。そうそう、3人でさ、どう？うん、一緒に帰ろう。わかった、行こう。うん。いた、しおり。誘われる気がしてた。あ、嵐くん、なに？今度の日曜、お前空いてね？うん、空いてるよ。博物館とか行ってみるか？博
物館結構誘ってくるね。絶対好きじゃないと思うんだけどなんで誘ってくるんだろう。博物館とか行ってみるか結構誘ってくるな。なあ、プラネタリウム行ってみね。遊園地行こう。思いっきり遊びて。遊園地なら行く。行く。よかった。ちょっと緊張した。え、どうして。どうしてだろうな。ふふ、それじゃあ5月22日にバス停かな。そうだな、楽しみにしとく。じゃあな。やった、嵐くんにデートに誘われちゃった。最近調子がいいみたい。あ、嫁に昇格ですかね。嫁。あ、嵐くん、嫁？最近男子の中の格付けで嫁にしたい女子ナンバーワンがお前らしい。わかんなくもない。敵が多いな。いろいろ急がねえとまずいか。やだ、もうプロポーズしてきちゃう？嵐くん、でも人付き合いとかうまくいってるからかな。こうちゃんの誕生日ね。週もデートだっけ。あ、そうだよね。今日は遊園地だからバス停のはず。まだ来てないみたい。まだ来てない。もしかして私待ち合わせ場所間違えてる。いや、間違えてない、間違えてない。嵐くん、まだ来てないみたい。お前、早いな。ううん、私も今着いたところだよ。お前から思うけど、なんでここちょっと、やや嘘ついてんだろうね。そっか。でも次は待たせないようにする。なんだ？ああ、どうかしたか。筋肉触んの好きなんか？それ、俺が。うん、嵐くんにもらったプレゼントつけてみました。分かってる。なんか、照れくせえな。ふふ、嵐くん嬉しそう。つけてきてよかった。どれから行く？で、ここから一気にテンションがこの後下がります。ん？こっち来るか。ギュッてして。あ、ビビった。嘘だろ。本当なんだな、それが。なんだ？ん？こっち来るか。ギュッてして。子供じゃねえんだから。本気なのか？どうした？ん？お前の手
暑いな。同じとこをくるっくる回ってるだけの乗り物のどこが楽しいんだ？なんだ？雰囲気？インスタ映え？ん？こっち来るか？ギュッてして、寄せって恥ずかしいだろう。うん、ちょっと確認します。これもやっぱ嫌いすぎてちょっといいっていうのすらないですね。歴史ある乗り物なんだよ。ああ、そういう方向で楽しめばいいのか。でもな、どうした？ん？か、おんぶか？おんぶ？付き合ってくれてどうもな。退屈じゃなかったか？どうした？帰んのまだもったいねえな。時間まだ平気か？俺もう少しお前といて。なんだ？お、なんだ？うん、大丈夫だよ。おっす、行こう。なんだ？もっとこっち来ていいぞ。しんじゃれるってこういうの？うん。じゃあね、今日も二択会話のところまでカットしたいと思います。そんなに気になるか？俺の体。こっちかな、選んでないのは。別に。そっか。なら、なんでそんなに触るんだ？家まで送ってくれてありがとう。うん、じゃあな。どうした？ん？こっち来るか？ギュッてして。そういうのはいつか。嵐くんに送ってもらっちゃった。はい、ということで今日はこのあたりで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。